おかんぱ。おかんぱ。まだいいよ。寒い。いただきます。あ、これ。はい、ということで今日も楽しい外飯でした。今日はね、丸旅ちゃんとソログルデイキャン、そんなんあるんか。ソログルデイキャン、ピクニックピクニックでした。今日も楽しかった。ちょっと風強かったけどね。それじゃあそろそろ撤収して帰ります。よいしょ。長寿と繁栄を。